ご覧いただきありがとうございます。7日月曜に、桜の名所で知られる、海津大崎に行ってみたんですけど、まだほとんどの木が咲き始めたばかりの状態でした。昨年の同じ時期に来た時の様子はこんな感じで満開でした。綺麗でしょう。二本松キャンプ場を桜の時期に合わせて予約したつもりでした。場所は奥琵琶湖、琵琶湖の一番北の奥の方にある、桜の名所で知られる海津大崎から続く桜並木街道の途中に位置しています。満開の桜の木の下でテントが張れるのを楽しみにしてきたんですけどね、今年はまだ早すぎたようです。この辺りは結構咲いてる感じですね。キャンプ場はどうかな。ここは海津大崎花見線の乗り場にもなってます。で、一番手前の建物に受付があって、お兄さんが出てきました。で、この奥にキャンプ場があります。この駐車の線がね、4台分で1サイトなんですよ。はい。なんで、今、こちらお手洗いなんですけど、この横に線が引いてあるんですよ、白い。ここから隣の次の線まで。
っていった。
ついてたその手を離して大事なもの掴みに突き進むわ I gotta break free